夜の皆さん、ヨータです。ヨータのサンデータッチ第6回。今回は収録版でお届けしたいと思います。前回第5回から1週間分のタッチであったニュースなどを織り交ぜながらお話ししたいと思います。今週1週間はもうほぼほぼ選挙ペントっていう感じで、テレビつけても街中行ってももう選挙のことばっかりですね。ちなみに我々はここ住んでますけれども、市民権ないので投票はできません。いろいろなことが良くなるといいなと、心に願いながら選挙に当選しています。今週、4月入って学校の学期の終了です。日本は4月ですけど、フランスは8月、7月、8月なんですね。学年が年度に変わってですね。なので、学生さんが喜ぶですけど、お母さんが Facebook とかで娘、息子さんがいい成績取ったよって嬉しそうに投稿してるのが最近で、ロックダウンがあったので、成績が良かった、例年に比べて点数とかが良かったらしいです。まあいいですね。そういう効果になるのかなと。そしてちょっと驚きのニュース今週あったのは、サーフィン中、正確に言うとフォイルサーフィンっていうのが最近新しく出てきた波乗りでこうプッシュしながら板自体がちょっと海面からこう浮いてる感じでこうポンピングしながらフォイルサーフィン中だったものすごい有名なタッチで今現在ナンバーワンのミシェル・ブレッツさんという人がタヒチ島とモーレア島の間でフォイルやってたらハンマーヘッドシャークにアロ？もしもし。ウィー、元気です。C'est en train de filmer. Répète? Pardon. Pour les billets d'avion. J'en ai toujours un. Ouais, t'as pas été remboursé encore. Non. Suki Janai. C'est correct, hein, d'ailleurs, c'est ça. Ouais, c'est ça. Ok. Kanpeki desu. Kanpeki. Ouais, Subarashi. Subarashi. T'as écouté la chanson Moichido? Oui. Alors, t'aimes bien? C'est joli, hein. Joli, hein? Tu veux chanter? Ouais. C'est vrai? Pourquoi pas? Bah ok, shoot, hein. On fait, hein. On essaye. Tu veux essayer? Oui. Mais pas tout seul, hein? Oui, matane. Matane. Gambatte. Arigato. Bye. ちょっと話途中になっちゃいましたけれども、フォイル中に、ハンマーヘッドシャークがフォイルのフィンの部分なのかな、写真見るとそこをガブッってして、多分落ちたんだと思うんですけど、落ちて、でそのまま落ちたか落ちないか、そのままこうわーって言って、本人さん分かったらしいんですよ。そのサメにアタックされたので、わーって逃げてったらもう一回なんかアタックされて、2回アタックされた。でも本人さん全く無事で船の上で自分でこうセルフィー動画撮ってましたけど、そんなことがあるんだな。もう少ししたら国際線が、予定では再開する。ちょっとそのあたりで今またロスがロックダウンに入っているちょっと一回決めた日付とかが変わってきちゃうと思われます。
昨日、おととい、フランスに行く飛行機がバンクーバー経由で入ってきました。で、7月15日から予定通りだったら、レスリングが復活するって言ってたんですけど、そうだ、無理ですね。再ロックダウンで3週間発表された。タッシーだと、平和でゼコか、ダンスのイベントの、スクールのダンスのイベントが行われます。本番の平和タッシーっていうのは皆さんご存知だと思いますけど、今年は行われないので、スクールの平和をやって、それプラス、平和ほどじゃないですけども、ちょっとまとまったイベントがあるということを聞いてますね。また追ってその情報をお伝えしております。今日はそんなところですね。ちょっと短めになりますけれども、第6回、ヨータのサンデータッチ終了になります。最後までご視聴ありがとうございました。それでは、またね。ナナー。